計画を再開しよう。なんと無様な姿だ。よく聞け我よ、この身で世界を照らす太陽な。そしてこの輝きが正義と知れ、このザマスこそが宇宙の知恵、宇宙の保護、宇宙の力なり。この光さすところより消えよ。人間ゼロ計画は今日残る全ての命を消し去ることで完成する。そしてかつてない理想の世界が始まるのだ。何言ってやがる。調子に乗るなよザマス。貴様は俺が倒す。自らの弱さを認めぬサイヤ人ども、我が神の偉大なる力を見せてくれよ。こっちだ。さあ大地を貫き全てを笑い流そう。神の世の到来を祝う宴の始まりだな。これこそが正義。力も知恵も炎も光も全て神のもとに戻る。人間の暴力にまみれ汚れた世界は神を、神による理想の世界に生まれ変わるのだ。言ったはずだ、貴様をぶっ倒すと。つくづく懲りない奴らだ。我が力で粉々にすねばわからぬか。おざけ、サイヤ人に限界などない。神は見下ろすもの。お前たちが軽々しく触れてはいけない存在なのだ。孫悟空。ザマス、お前の光全部消してやる。愚かなリサイヤ人、消えるのは貴様たち人間の光だ。神の手で殺されるなど光栄なことだな。神に逆らう知れ者が。正義の光を我を撃て。悪を滅せぬ弱き神は不要なり。何者だ。見せてやるよ。お前が一人になったからこっちも一人になったのさ。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブルー。
な変身で神にかなうと思うな。人間は常に神を模倣する。なぜだ。神が偉大なゆえか。神が美しすぎるゆえか。しかし悲しきかな、哀れむべきかな。神が行えば善となることも、人が行えばこれ皆が悪となり、罪となるのだ。さあ来いよ神様、お前の理屈は聞き飽きた。懺悔は聞かぬぞ人間ら。お前の体にはどうしても残っちまうんだよ、孫悟空という人間がな。そうだ、それが我が望みだ。サイヤ人孫悟空よ、お前は人でありながら神をもしのぐ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで、人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ言えばこう言うだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間を滅ぶべし、全てはザマスのもとに。貴様の時や。俺たちが合体してもダメか。人間が神の模倣をする、それ自体が過ちなのだ。過ちそのものである貴様が我に勝てるはずがない。邪魔者は全て消えた。宇宙を照らす神による新たなる時代の始まりだ。
計画を再開しよう。気がつかないか？合体した今、お前の体にはどうしても残っちまうんだよ。孫悟空という人間がな。そうだ。これが我が望みだ。サイヤ人よ、孫悟空よ。お前は人でありながら神をもしのぐ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで、人間の罪と神々の失敗をこの世に引き受けたのだ。ああ言えばこう言うだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ、滅ぶべし。全てはザマスのもとで。この程度でやられるものか。みんなの力を俺に貸してくれ。世界消えちゃえ。